私のはまだ。あ、ここのだ。あ、だけ。すごいな。あ、いっぱい折れてきた。いっぱい折れてきた。鈴のついたなんか。あいさちゃんが言ったんか、この間。誰やったかな。もう一人の方がいいなって言って。ピーナッツ。年功序列あるんや。みんなだって取ろうとしてない。